女王ミレリア様に巨大な亀の魔物である霊気の討伐を依頼された直文様。その魔物は司令と呼ばれる守護獣で、すでに国を一つ滅ぼしてしまっていました。メルロマルクを含む連合軍が直文様と作戦会議をするのですが、身勝手な司令官たちに直文様が怒ってしまい、次回盾の勇者の成り上がりシーズン2第2話霊気の足跡。直文様、もうちょっと話を聞いてあげてもいいんじゃないですか。